こんにちは。今日は別名です。その前に昨日はありがとうございました。サマーツアー楽しかった。楽しかったです。福岡3回目の3年連続の福岡楽しかったです。名古屋暑いですね暑い。福岡があんまり天気良くなかったからかな。なんかめっちゃ名古屋暑く感じるか、わかんない。この空間が暑いのかな、わかんないけどめっちゃ暑い。こっちが天気いいだけかな。今日だって福岡さ、あの帰る時にマジで雨降ってて、うわ終わったわって思ったんですよ。めっちゃもうなんかすごい雨降ってたんですけど、もう気づいたら名古屋にいる。おはようございますじゃない、こんにちは。今日は劇場です。暑いよ。福岡めちゃくちゃ楽しかったね。楽しかったよね。いつも楽しかった。個人的に私ごめんねさんはめっちゃ好きなんですけど、ごめんねさんはできたのが嬉しかったのと、あと前のめりを前のめりの衣装でできたのとあとはね、何が好きかな、ギャラクシーも好きですね。とってもま、劇場向かってます。楽しもうね。ごめんさまでもフルでやったことないかも。いつもラッサビまで飛ぶやつ、ワンハーフでしかやったことない。浴衣にやってました。嬉しい、ありがとうございます。可愛かったよね浴衣。私水色着たんです。水色、雨じゃない何雨って青色着たんですけど、めっちゃ可愛かったよね雨やばい亜美ちゃんの真似してるのか。可愛いでしょ、バレながらに。いやなんか最初はおろし系で行こうと思ってたんですけど、なんか髪飾り、頭の髪飾りがカチューシャだったのね。だからできないわってなって、そうなんかこのボンネに変えることも多分できたんだろうけど、多分なかなかボンネからカチューシャがいいっていう人って多分なかなかいないから、いやこれはもう暑いしあげようと思って。そうでなんかそのメイクさんもなんかなんていうんだ、こう下ろしてると浴衣の時にちょっと重たく見えちゃうかもみたいな意見をいただいたので、じゃあもうあげるかと思って。で、あみちゃんがサイドポニーしてるの見てたからツイッターで、なんか同じ多分曲で同じユニットの同じポジションだったから多分同じ浴衣なんだろうけど、あれ亜美ちゃんって少女は真夏の夜するやってたのかな、多分同じ曲
曲で同じポジションだから多分同じ浴衣着てるんだろうけど、そうで真似しちゃいましたっていう話です。で連絡したアミちゃんに、大阪でやってた、あなるほどね、じゃあそうだわ、大阪でやってたんだ、じゃあ同じとこやってたんだね、アミちゃんと私。そうポジションで多分ね浴衣が一緒なんですよね、曲の。なるほどね、こんにちは、ギフトありがとうございます、ありがとう。羽田楽しみにしててくださいね。アミちゃんの浴衣着れてるのびっくり。いや逆に多分アミちゃんが頑張ってんじゃない、私の丈結構あれだったよ、いい感じだったから多分アミちゃんがめっちゃ頑張ってるんだと思うそう多分あのなんていうの、誰の名前も書いてないから多分誰でも着れる衣装なんだけど、誰でも着れるっていうかそのこの人の浴衣っていうのじゃないから、そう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 、多分アミちゃんがめっちゃ頑張ってるそう私はね全然普通ぐらいだった。こんにちは、だってアミちゃんと私の身長差的にさだいぶあれだよね、差があるもんね。お土産あんま買ってないけど明太子は私の家用とおじいちゃんとおばあちゃん家用に買って、それぐらいかな。うん、なんかもういるって聞いたら、なんかそんなにかもって言われて、そうだからそうだよねってなって、私ももう行くの3回目だし、まあいっかってなってあんま買ってないです。あの最初チーム S で福岡に行った時にすっごい店員さんにおだてられてめっちゃ買っちゃった記憶があるんですよ、明太子絶対にそんないらないのに、めちゃめちゃなんかこれも美味しいですあれも美味しいですみたいな言われて、あこれも買いますあれも買いますって言ったらお土産代が一番高くなっちゃったっていう経験を持ってるので、いやもう負けないと思って誰の話も聞かずに買ってきました。だから今日すごいちっちゃい紙袋です、お土産の袋そうだよ、勧めされたらさ、やっぱその土地のこと知らないからさ、有名なんだとか思ってさ、そうめっちゃ買っちゃったんだよね。ですごい食べるの頑張った記憶まであるから、ちょっとさすがになと思って。そう去年はね、そうお父さんとお母さんが来てくれてたの福岡まで。そうだから自分もそんな買ってなくて、そうな。私なんか差し入れとか本当に昨日たくさんいただいて、あの通りもんとかもだし、なんか本当多分いろんな関係者の方とかからの差し入れが本当にめちゃめちゃたくさんあったから、もうそこで自分食べちゃってるからさ、もうなんかそこで食べてるからまた買って食べるのもなんか違うかなみたいな感じがして、そうだからね何もほぼほぼ買ってないかなって。ギフトありがとうございます、ありがとう。何が美味しかった、まだ食べてないんだよね差し入れ持って帰ってくるだけ持って帰ってきて、すごいなんかスタッフさんにも余るのも良くないから持って帰りなって言われて、そうめっちゃ持って帰ってきたんだけど、どうしようなんか
めっちゃあるの。しかもなんかさ、なんかスタバのさケーキをさもらったんだけど、なんか誰も手つけてなくて、これ誰か食べないんですかって聞いたら、いや石黒持って帰れないよって言われて、なんかこの箱みたいなのに入ったやつ、そう全部もらって帰ってきた。デブになる。あとドーナツもあります、スタバの。1日経っちゃったけど大丈夫かな、賞味期限的なの。まあ気にせず食べるけど。こんにちは。あれがね美味しそうだった。あのなんかマスカットの大福みたいなやつ、ゆうねちゃんがすごい美味しいんですこれって言ってて、それ福岡なのかな。そう、なんかシャインマスカットの大福みたいな、それがね、そうそうそう、美味しそうだなと思って、まだ食べてないけど、もらいました。こんにちは。でもありがとうございます。でも本当に昨日2公演ともすごい、本当になんかたくさんペンライトとか見えて嬉しかった。うちわとかも本当ありがとうございます。また福岡行きたいな。こんにちは。あとあれだ、青春の水しぶきもね YouTube 載ってるのでぜひ見てください。そう、曲中にね愛香くんがカメラ回してくれてたんですけど、それがね YouTube に載ってるので見ていただけると嬉しいです。こんにちは。体調はいい。うん、体はバキバキだけど元気では、元気は元気ですよ。とってもとってもではない、嘘つきました。でも立ってはいられます。大丈夫、福岡から帰ってくる元気はあるから元気です。今日何時起きだった？ 7 時半ぐらいに起きました。こんにちは。新幹線で寝たのかな。え、マジで爆睡してた。え、なんかその新大阪とかそういうワードとかは聞いてたんだけど、あのなんて言うんですか、聞きながら寝てました。
そう、でもなんかアナウンスの音は聞こえてたって感じだけど、寝てた。ほんと10分前ぐらいに起きて、ちゃんとあの名古屋着くまでの1分前ぐらいに起きた。ギフトありがとうございます。ありがとう。メンバーと乗ってるんだから乗り過ごすわけないだろう。次のシーン、あ、ね、オンライン特典会今日までだよ。ぜひチェキ会じゃないや、チェキ会か、チェキ会とサイン会と抽選会あります。3つあります。ぜひ。抽選会も結構なんか内容が前回今までとちょっと変わってるらしいので、アクキーとかあったので、ぜひチェックしてみてください。今日は鉄のです、見てください。18時半からよろしくお願いします。ありがとうございました。またね、行ってきます。ありがとうございました。バイバイ。またね、ありがとうございました。バイバイ。